始まっちゃったか。バーズ熱い。やばいんだけど。何が今日始めたくない感じがやばいんだけどな。西郷どんになってる。任天堂じゃなくて。いや、西郷どんになってる。私が作ったから、そりゃ。私作ったんで、それは西郷どんですよ。あ、すいません。じゃあまあ、2016年、幕末志士、西郷ですよね。はい。僕一切絡んでないっていうことでよろしいですか？最悪僕だけトカゲの尻尾切りで逃げますんで。西郷どんですからね。さっきから言ってる意味がよくわからないんですよ。そう。僕もこの時点で泣き入ってるんですけど。ある意味の。そういう泣きはないんで、はい、ないと思ったんですよ、作ってる間、ね、これは有名なゲームなんでね、うん、キャッチコピーもかなり有名。ああ、もう決まってますから。は、何がですか？あるんですよ、キャッチコピー。私も、はい、ミケも、はい、坂本さんもっていうね、ベシッとこう決まった。うん、そういうコピーの意味じゃねえんだよな、キャッチコピーって。わかる？どういうことですか？それコピーだろ、それ意味として。ただの、あー、コピー&ペーストのパクリの意味のコピーじゃないんだよな、キャッチコピーって。まあいいや、始めよう。もうここで終わらないんで。さっきから言ってる意味が全然すいません。もういいっすわ。あ、もう始まった。こっからしてもう今日セーブファイルを選ぼう。作り込んでるぞ今日のゲームは。ゲームを始める。3命令系なのはとりあえずスルーでいくぞ。こういうの別に食いつくの僕じゃないんでね。表示速度はまあ速いでいいか、お好みでね。この音楽は聞き覚えがありすぎて。ええ、聞き覚え。はい、鈴木さん、田中さん、ごめんなさい感が今僕の中で罪悪感として膨らんできている感じは。日本でね、よくある名字ですよね、鈴木さんと田中さんといえば。早いでいきましょうか。サウンド、はいはい、ステレオモノラル 5.1 サラウンドが選べる。もうドルビーの。よっしゃ。選ぶか。お、ウィンドウタイプ、プレーン、スノー、レイン、スケルトン。見づらいのばっかな。フレンディックか。あ、行きます。おお。ネスじゃねえぞ今日の主人公。ドット書いてきてるぞこいつ。誰なのネスって。ネスでしょ。あれですよ、このゲームの主人公ですよ。まあ武士っぽいな。ネスにしていいですか名前。さすがにリスペクトしてる感じで。お任せっていうのがあるんで。あ、お任せでいく。はい。お任せでいいわみたいな。はい。お前が投げやりになってどうすんだよ。あ、こっちか。はいはいはい。坂本。うん。あ、坂本なんだね、やっぱり。僕が主人公なんだね。はい。エイタン。エイタン。エイタンでもできる。面白いな、これ。貧乏。うん。名前、入れ歯。リテーナーだって。穴開き。ジャージと、別称になってきているが。じゃあ坂本でいいですわ今日は。はい、そりゃね、うん、ジャージでやりたくないよね。ペットの名前は、うん、あれ、ポーラは、ジェフは、ポーラ、プーは。いきなりペット言ったけど、うん、ほんとね、なんだろう、さっきからこう食いついてくる。あ、言ってる意味がわかんない、うん、あ、すいません、全くわかんないんですよ。はい、お任せでいいね。とにかく あの相棒のね、お名前を、ペット、うん、ミケ。はい、ミケ一択だろう。ミケでいいよね。他にもあります。あ、そう、いろいろミロと楽しいやつが。ミケタン、うん、ミケランチェロ。ミケランチェロいいな、うんうん、ミケラン、うん、ミケちゃん、はい、メス猫、メス猫。ミケでいいわ。名前じゃないよ。なんでメス猫いきなり属性になったの。オッケーです。ん、オッケーですか。オッケーですか。ちょっと違った。好きな献立は何。ハンバーグ。原作準拠で。原作。あ、お任せで、はい、わかりました。須田子さん。原作か。ラーメン太郎。おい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 、駄菓子ばっかな。片栗粉、うん、木の実、うん、雨水。貧乏くせえな。須田子さん、須田子さんでいいよ。本当はハンバーグだからね。 OK です。ハンバーグ。いや、ハンバーグはわかりますよ。そりゃ、あ、これお前の声なの。あ、ごめん、ちょっと怒りが出ちゃってごめんね。怒ってんの。おかしいおかしい、なんで怒ってんのか。オッケーですかは誰のボイスなんですか。私の、うん、てめえか。一番欲しいものは何。なんだこれ。お任せ。ナオン、うん、欲しいね。マッスル欲しいね、うん、分かってるね。イケメン欲しいね。セクシー
あ、欲しいね、大人のね、欲しいもんばっかだ。欲にまみれてるな僕。ルリルリ、なぎさ、ついでにえぐってくるスタイルが、まあ、そうじてナオンでいいわなっていう。いいのか主人公これ欲しいもんな。まあいいや、どうせネタゲーだからこれでいいや、これでよろしいですか。いいです、草生えてるし。草が、あ、いいですよ。始まりましたね。うん、始まんなくていいんだけどな。結構ね、名前とか決めるの時間かかりますよね、うん、始まりがチャンネルの終わりに即つながってるんだよな。あ、ごめんね、2016年、はい、ゲームやりますね、うん、まあ今年だな。確かにこれ最後出てこないね、今日のゲーム仲間ではないんだね。幕末ランド、うんうん、イーグルランドでは、オネットではグイグイ来るね、さっきからよくわけのわからない単語を。あ、すいません、はい、僕ちょっと確かにおかしいのかもしれない。な、何を思い浮かべてるんですか。これバーザー2ですか。あ、はい、まあ、ツッコミどころ多々あるけど、もう疲れたからいいや。ゲーム序盤から疲れが出てきたからいいや。裸だもん、だってそういうね、意図はなかったんだ。せめてパジャマ着させてよ、パジャマだもん原作は。あー、うんうん、かわいいな坂本のキャラ。かわいいね。はい、グッズ見てきますか。なんもないね。PSI P 幕末の B ですね。あ、はい、はい、じゃあ SI は何よ。西郷。あー、 SI はいいんじゃねみたいな。今日の制作の方向性がそのまま出ている感じの。いいんじゃねって何。BK ナオン、敵に向かって今欲しいものを叫ぶ、うん、それは攻撃なのか。装備、武器なし、頭なし、ボディすっぱだか、はい、その他丸出し。まあその他の部類ですね。あ、説明文が、いくら鍛えても筋肉がつかない、うん、丸出し、お粗末ということだよね。3回一応外せますよぐらいカウントしてますよ。何がぶん殴りカウントが。ここでは実力行使には出ないけど、殴られる数字じゃないですから。僕の暴力カウンターが3つぐらいストックされてってるからね。おー、上がったり下がったりだと思いますけどね。ノックの音が、気づきました、リズミカル。パクってくね。妹がいますね。あ、やっぱり妹なんだね。よくわかりましたね。いや、妹。ここにいるのは、はい、よくわかりで。ツッコミどころはそこじゃないと思うんだよな、この妹も。丸出しで出てきてる兄に向かって、ね、常にこういう格好だから、うん、これはバットですか、ボロの新聞紙、うん、ババンと。バットじゃないのかい。まあいい、遊びしてこう。バットなんですか。なんでもいいじゃないですか、ここにあるのは。原作が新聞紙を丸めてセロテープでくっつけただけの貧しい剣、はいはい、うん、貧しい、まあ、よくやってたやつですね。まあそうだね、すぐ壊れるからね。変態だよな、新聞紙丸めたの。この家では日常茶飯事なんだ。あー、そうですか、ママが、うん、この辺同じだね。電話もあるね。受話器を取った、かけ先は西郷、もちろんね、この人。そうか、うん、あ、西郷だ。お前の銀行口座に0ドル振り込んどいたからね、うん、まんまだな。差し引きで何ドル入ってるか知らないけど、ママだな。次のレベルまで坂本はもう少し記録しますか。とりあえずしますか。はいはい、うん、どうぞ。記録セーブのことかな。あ、うん、メインメニューで、はい。メインメニューに、はい、ありますんで。あー、ほんとだ、うん、セーブしていく、いつでもできますよ。すごいな今回、ちゃんとセーブもできる。すごいでしょ。最後もう一回かけよう。まだ何か選択肢が特にない。じゃあかけてこないでくれ、最後も忙しいんだ。冷た。そういう選択肢とか全部やっちゃう感じですか。原作準拠ですね、なってますよ。ノックの音が。あれ聞いてくれないな。聞かないよ。あ、ミケだ。これはミケでしょう。ここチビが寝てるところにミケが。
マタタビを体中に塗っているんでね、じっとしてるんだ、今はね。はいはい。出た。ポーキーか？出ましたよ。ポーキーってちょっと着てる服違わない？ポーキーって誰ですか？何がってよく聞いて、聞いた。ボッキーですか？ボッキーです、うん、ピッキーだった気がする。このこの少年の、うん、デブの少年の弟ですね。これ最後なの、まさかこの草の生やし方は。察しがよろしいこと。まあまあまあ。さすがですね。盛り上げてきよる。警察が悪い、僕が悪くなくてさ、うん、父ちゃん帰ってきたら俺が怒られるだろ。ケツしばき最後回だ。ここね、最後とかけてるんですよ。さすが西郷さんですね。すげえや。乗ってきた乗ってきた。もうどうなってもいいや。行き着くとこまで、どうにもなんないから大丈夫。行き着くとこまで行っちゃっていいや。親友ってことでさ、いやもう今の段階で僕の中で友達レベルまで下がってるよ。ひどい。そんな冷たいこと言うと心が膨らみすぎて発見ばかりなことを言うぞ。はい、わかりました。はい、ママに挨拶をしてから行けよ、うん、草うぜえな。マザーの世界観に合ってないんだよな草は。バザーですねこれ。あ、はい、すいません、はい、西郷くんだったので話は分かったわ。お、ミキが、うん、ミキが今日はついてきてくれる。クレイ頼もしい。クレイシーはママなんだ。クレイシー、よ、クレイシーって書いてるよ。まんまっていうのがよくわからないですけど、クレイシーはクレイシーですよ。坂本変え忘れたのかもしれないな。この辺まんまだけどね、もろだけどね。服を着てから、あ、まあ、そうだね。あー、かっこいい。さっきからまんままんま言ってますけど。すいません、なんでもないです。はい、これはバザー、ファイトとか応援の言葉ですか。バザーというゲームなんでね。バザーです。刀刺してますね。ドットがすごいな、凝ってるな。かわいい、坂本のキャラすごい可愛い。ポニーテールがつてにね、頼んでね、ちゃんと揺れてるな。はいはい、さあ行こう。ああ、妹が、うんうん、片栗粉をあげる。片栗粉やったぜ。アイテムはすごく貧乏くさいけどね。バターロールじゃなくて片栗粉なんだね。これ使えんの？スパラカと丸出し外れてますけど。これは身体の一部じゃないんかい。まあいい、行こうか。結構ずつ涼しく座ってんだ。ゲーム臭いこと言って悪いけど、うん、ああ装備しましたよ、武器は。サカちゃんが先頭に立つんだ、はい、行こうぜ。なんかこいつ慣れ慣れしいな、うん、お前なんてもう察しがいいですね、ほんとね。親友でもなんでもないぞ、今日の今の時点では。ミケちゃん連れてこう。はい、かわいい。うん、やりましたね。あら、ミケかわいい。かわいいでしょ。あ、ミケかわいい。そのね、正面がかわいいんだ。あら、あー、これはいい。今日はミケだけでこのゲームの価値はあった。あ、まんまだな。こんなパクっていいのこれ。マップチップそのまんまだけど。マップチップ、まあ行こうか。全部書きましたよ。とりあえずあれでしょ、裏山の。あー、なんだこいつ。敵が、木の敵が。あ、捕まっちゃったか。こいつは何ですか。ボンバーウッズです。いや、そこ聞いてんじゃねえよ。今そこ聞くべきじゃねえよ。じゃあこのモンスターのデザインが何なのかを聞いてんだよ、はい、これはもう木、動く木ですね。星のカービィって知ってます。動く木にリンゴがなってるんですよ。そっか、その通りだな。果実が、わかったわかった。全力でいくか。あれね、禁断の果実なんだよな。 PK ナオンでいくか。お、使っちゃう。ミケもいくか。これは強いな。あ、こんな敵いたわ。どこにですか。あの原作の中盤あたりに爆発するやつ、大爆発するやつ。原作ねえ、原作攻めがすごいんですよ。あ、はい、うん、僕あの糸井重里さんのサイトをよく見てるんで、ね、楽しんでもらいたいんですよ、はい、このゲーム。すいませんでした。一生懸命作ったんで。一生懸命ですか。はい、なまってますけど。これあいつもう当たっちゃダメだな。ダメですよ。トラップモンスターだなあれ。そんな序盤から死にゲー、危ない危ない危ないよ。移動速度が遅いので、うん、大したことないね、うん、変に余裕。そういう余裕をね。すると危ないよ。こいつしかいないの。何これ、戦わせる気ないんだけど。すでにモンスターフライ早いよ判断が。
あーここあった判断が早いんだよ。トレジャーハンターの家だ。あー何もないんだね。ハリボテですね。おほあいつはあんなのいたぞ。敵カラスみたいなやつ今いますね。肉つつき出ました。出ましたかね。そうですか。つつきすぎてもうくちばしがね出ちゃいましたね。ある種出るとこ出ちゃいますか。僕のスマホから出るとこ出ちゃいますか。BK ナオンいっぱい使えるな。ミケも覚えてるんですか。 PSI 覚えてないですね。叩くか。おお大迫力だ。あんたの声なの。そうですよ。ボーッて。よしよしよし。あー隕石が落ちている。隕石じゃないのか。ホネット名物、うん、未だにあちこちで炎が燃えているんだぜ。そうなんですよ。それ名物にしちゃダメだよね。火事になっちゃうよね。大丈夫です。ホネット警察が何とかしてるんで。あそうですか。はいはいはい。いや消せよ炎を名物にする前に。ブンブンって来た来た。ブンブンが来ましたね。何かある。便所バイを手に入れた。うん。ブンブンブーンブーンってね、便所バイがいたんですね。ポッキーも仲間になった。あ、見つけちゃった。ここいや、勝手にイベントが進行してますけどね。ブーンブーンってどこにいる。話す。あ、手に。あーなんでバカにしてくるのかな、いちいち。いや、まあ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 誰に話しているのって言われなきゃいけないの。決定キーで簡単、そうだね、さっきから簡単に話しかけてるから、うん。あ、そう、はい、すいません。そうなんですよ。なんで怒られなきゃなんない。手に入れたからグッズに。あ、はい。え、あ、ありましたよね。ミケ、レベル高いな。うん、そうなんですよ。レベル格差ありすぎじゃない。僕レベル1で、西郷レベル7で、ボッキですらレベル6なのに。ミケ一番強いんじゃないこれ。まあ、ミケちゃんは可愛いんでね。便所ジョバイ強めに。はい。うん、徳ギャワですか。徳ギャワですね。ギーグじゃなくて、まあ、私たちを言えばね、はい、徳ギャワじゃないですか。はい。どうしたんですか。元気ないですけども。はい。元気のほどを。いや、一生懸命こう文章読んでますんで。よかったよかった、はい。正しき力によってこの世界はそんなに臭くなくなるはずだ、うん。はい、理解できました。面白いテキストだな。まあ、原文が面白いからな。面白いな。読ませる文章だよね、確かに、うん。その他数名って俺も入ってるのかな、ドキドキ。こいつ死んじゃうんだよな、原作の人が。バカ野郎ってね。これ、あれか。壊れとる。今日壊れとる。来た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 、スターマンの息子か。うん、久しぶりやな、便所前。徳川様の計画を邪魔することに、お前は熱心やった。はい、大阪弁だったかな。スターマンの息子。キノコマンの息子ですね。あのね、喧嘩を売りすぎなんだよね、今日のゲームは。ハラハラするな、今日は。喧嘩。キノコマンの息子という、まあ。ある種、このゲーム業界に喧嘩を売ってるところありますね。このゲ、こういうゲームはどうだと。愛、希望に満ち溢れたね。相手も反応しない。こういうゲームを今、押していくべきなんだと。役作りが今日はすごいですね。キノコマンの息子っていう僕名前だけでアウトだと思うんだよね。これが全くこのテンガロンハットが何かを示唆していなくてもキノコマンの息子でアウトだよ。ここはいいや。よっしゃ、 PK シールドいくか。何ですか PK シールド。あっ強い強いな。こいつ強いんだ。さすが息子だな。確かに。ブーンブーンがシールドを入れてくれないと。あ、死にましたね。よかったよかったよかった。あれおかしいな。シールドが、まあいいや。何シールド、シールドって。バカモと言われとるだよ。西郷にバカモと言われとるだよ。ボッキーが見つかったんだから、まずは俺の家だろ。ずした。腹立つな、このテープ。マジで。隊列2人目のやつ、結構めちゃくちゃ腹立つわ。ですよね、このキャラ。顔もちょっとムカつくしな、確かに。原作と同じく。おお、うん。もうそれはいいわ、もう。うん、この際、目をつぶります。はい。西郷ちゃんとボッキー、賞味期限切れのお弁当食べます。
ひどい家だぞこれ。ある種ね、こう壊れてるんですね、家庭崩壊というか。これじゃいかんぜよと。ところでお宅の家立ち退いてくれない、うん、貧乏人が隣だと面倒なんだよ。この町は隣人同士は助け合うってのが決まりだろ、うんうん、うちだけが助けてお宅からは何もしていない、ギブアンドテイクだぞ。何今の赤殴られましたね。ちょっと辛辣すぎだわ。原作の温かみどこ行ったの。おばさん、あーあったあった、坂本ちゃんお風呂入ってる。これはこんな言われたかな。あーあーやさってしまったか。あー死んでる死んでる、便所バエが左下に。便所バエ死んでしまった、うん、遺言を聞いていけ。これ大事よここ。地球とお前の力を一つにすることが必要なの、はい、はい、数々の困難、挫折、うん、苦悩、惨めさ、空腹、うん、もうすごいな、ね、叩きのめしてくるな。役に立つだろう。そういう時にね、あーこれですよ、サウンドストーン、サウンドストーン。これは一文字も変わってないですよ皆さん。え、あ、じゃなくて8つのお前の場所がある、うん、その場所はお前に力を与えてくれるだろう。そうなんですね。エイトメロディーズか。ん？ん？違いますよ。あ、違うんですか。エイトメロディーですね。はいはい。もう細かいことはね、そうですね、お互い細かいこと言い過ぎなんじゃないかなっていう。この家の夫婦ダメだろう。赤の他人の子供に暴力振るって。あ、来た、朝だ。いいですね。始まりましたね、冒険が。ずらし方が、ずらし方は小にくいうまさがあるわ。ずらし方、ちょっとこのずらし方うまいわ。ずらし方っていうのが、いや、ずらし方っていう、そもそもその単語が分かんないんですけど、オネットのこのずらし方、はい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 、あるある。何があるわ。原曲っぽさがあるよ。